はい、こんにちは。こんにちは。スカジャンの時間です。こちらスカジャン研究家でテーラー東洋企画統括の松山さん、本日もよろしくお願いします。松山です。よろしくお願いします。新作ですかね、これ。そうなんですよ。新作です。はい。今回こちら見てください。はい。この虎ですよ。かっこいいですね。この正面向いて、はい。こうちょっと面白いアングルの。そうなんですよね。こう真正面斜め上からのアングルですね。正面斜め上から。はい。なので背中が見えてるんですよね。はいはいはい。まあちょうどこちらにヴィンテージが実はあるんです。はいはい。まあこちらは別賃なんですけどね。はい。こちら50年代中期のスカジャンです。1950年代中期。はい。そうなんですよね。でこちらの特徴としましてですね、この刺繍を見ていただきたいんですけど、普通こういった単色の虎っていうのは毛並みに応じてこう方向運針を変えてこう表現するじゃないですか。一色の糸を運針だけで表現する。表現する。ところがこちらはですね、この黒いベースを特に生かしまして、この地の色を出してるんですよね。要はここは刺繍じゃないですか。でもこの黒いところは黒い色糸を使って刺繍するんじゃなくって地の黒を生かして、要はここには刺繍が入ってないというものなんですよね。なのでより立体的にこうポコポコしてるんですよ。そうですね。なんか立体感がここから見てもすごい出るんですよね。ありますよね。でしかもこちらボディも人気の真っ黒のボディで、でリブも真っ黒、あとこのパイピングですね、こちらも黒白、オールモノトーンなんですよね。真っ黒って人気あるんですね。あります。着やすいです。僕も今日たまたま真っ黒なんですけど、確かに着やすいです。そうなんですよね。合わせやすい。そうなんですよね。でしかもこちら白一色だけじゃないんですけども、こういったこう目とかあと爪にこう淡い黄色を使ってたりとか。本当に微妙なところだけ黄色くなってますね。あと鼻とかこの口、ベロですね、とか赤い色糸を使ってるんですけど、この赤っていうのがちょっとこうオレンジに振った赤なんですよ。確かに。なぜかというとこれ黒だと赤いこう濃い赤をのせちゃうとちょっと沈むんですよね。暗く沈むので、それをオレンジに振った赤を使ってこう浮き出るというかこう映えるようにしてあるんですよ。コントラスト。工夫されてるわけですね、これは。ただそれはですね、こちらのヴィンテージに準じてるんです。確かに、こっちもオレンジですもんね。だから当時の職人さんですね、黒ベースにのせるその赤っていうのはオレンジにするとこういうふうに表現できると。やっぱさすが昔の人は本当に職人さんすごいと思う。考えてますね。すごいですね。なのでその雰囲気を壊さないように同じ色を使ってます。なんかこうやって今松山さんが持ってあるよろしたりしてるのを見てるだけで、もう僕の角度から見るといろんな色に見えるんですよ。変幻自在で、そんな中で耳の中だけ色が違うんだっていう。さすがですね。そこも角度の違いかなと思ったら、そこだけは一緒なんですね。淡いピンクを使ってるんです。すごいこう上品な淡いピンクなんですよね。細かいことやりますね。でもこちらも当然このヴィンテージに準じてるんです。本当だ本当だ。こちらですね。ピンクになってますね。そうなんですよ。本当にだから当時の職人さんのそのセンス、すごいですよね。私気づいちゃいましたよ。この目、すっごく微妙に血走ってる感じが、このほんのわずかなオレンジの糸で血走らせてるっていう。目力がガッて出ますよね。吠えてる顔なんですかね、これ。そうですね。ぴったりですね、これ。でこちらの表、胸ですね、胸も同じこの虎の顔が刺繍されてるんです。描いてる向かい合ってですね。でこちらも同じようにオレンジ色に振ったこの赤い色糸とか、あとその先ほどの目のここですね、際のこの際を、あと耳のピンク、そうなんです。でこちらの方もトラフに関してはこうやって地の色を出して強調してるんですよね。真っ黒にここにこの白いタイガーヘッドがドンドンって、これかっこいいですね。インパクトがすごい出る。そうなんです。もう本当に王道の中の王道であり、もう基本なんですけど、もう玄人も素人も皆さん喜んでいただける素晴らしいものなんですよね。そうなんですね。すっごい刺繍の面積もでかくて、贅沢な迫力ありますよね。贅沢な一着ですね、これ。はい、じゃあもうお約束のね、リバーサイド逆側を
承知しました。こちらなんですよ。真っ黒と、はい、これはブルー×オフホワイトですね。本当にザスカジャンっていうそうです。イメージの。はい。でも刺繍すごいな。はい。背中はこちら竜ですね。はい。はい。ちょっと男前なんですよ。この竜はね、ちょっとかっこいい竜ですね。男前のゴールドドラゴンですね。はあはあはあ。実はですね、先ほどの虎と同様、こちらにヴィンテージがあるんですよ。ほうほうほう。ヴィンテージはこれがモチーフですね。赤ベースなんですよね。はいはいはい。ただ赤とこれブルーに変わった全然雰囲気が変わるじゃないですか。雰囲気違いますね。ただこれは当時のスカジャンを作っている工場さんとか一つ同じことをやってまして、同じ刺繍なんですけど刺繍の色糸を変えたりとか、あとベースのこの生地を変えてそれに同じ刺繍を乗っけていろんなバリエーションで作ってたっていう。型は一緒っていう。そうですそうです。はい。これ何年ぐらいですか。これで50年代、こちらも中期ですね。こちらも50年代中期と。そうです。はい。でしかもですね、こちら胸を見ていただくと分かるんですけども、胸が虎とワシなんですよ。はい。ってことは虎、ワシ、あと背中の竜で、スカジャンの3大モチーフがこの1着で揃ってるんですよね。贅沢ですね。そうなんです。全部揃っちゃうやつですね。しかもこちらブルーでオフホワイトなんですけど、リブが黒なんですよね。ね、ちょっと黄色も入った黒。そうです。このリブのこの黒が全体をビシッと引き締めてるんですよね。ですね。はい。もう裾なんかもいい感じですよね。そうなんですよね。ちゃんとあれですね、竜の顔とかこのジャパンの文字とか拾ってるんですね。そうですそうです。この黄色をもちろんですもちろんです。いいですよね。きちんとデザイン的にこれまた竜の顔っていうのも刺繍的には複雑な作りになってますね。そうですね。こちらの黒でアウトラインで表現しているので、エッジをね、そうです。すごいビシッと締まってるんですよね。ちょっとカートゥーンの作り方みたいな感じになってるわけですね。これがね。そうですね。いや、この口の開き方、ね、目の鋭さ、眼光、すごいですね。やはりヴィンテージでも本当言えるんですけども、当時もやっぱり上手な本当の中でも一番上手な先生みたいな人がする刺繍っていうのと、最近入った若い方がやる刺繍って全然違うんですよ。で、私が思うにヴィンテージでもおよそ7割8割ぐらいは100点満点の刺繍っていうのは実はないんですよね。だからこちらにある刺繍されてるものは、私としては100点満点のものしか集めてないです。じゃあもう本当に稀有な存在なんですね。上手な刺繍っていうのが。で、そういったものを復刻してるんです。じゃあもう松山さんの基準ではスカジャンは古ければ偉いっていうだけじゃなくて、違います。やっぱり刺繍のクオリティっていうのが大事です。一番大事です。絵が上手じゃないといけないってことですね。そういうことです。それがこういうテーラー東洋の反映されてるんです。そうですね。商品にはその最高峰が復刻されると。そういうことです。そういうことですか。素晴らしい。素晴らしいですね。はい。虎、竜とすごくね、定番、大定番が来てからの今度もう一着は白熊じゃないですかこれ。アラスカジャンス。アラスカ、ちょっと後ろ。こちらホワイトイーグルですね。アラスカだけれども、イーグルっていう。そうですね。逆にこれあんまり見たことないです。僕。アラスカってスカジャン自体も珍しいですけど。やっぱり少ないですよね。そうですね。で、こういった和紙柄のアラスカのスカジャンっていうのも存在するわけですよ。こちらはですね、マッキンリーですかね。マッキンリーさん。マウントマッキンリー。あとこちらは流氷ですね。流氷の上を。この刺繍は流氷です。その寒空ですね。の中を勇ましく羽ばたいてる和紙ですよ。これは士気が上がりますよね。あとしかもこちら言葉ですね。キャッチコピー、キャッチフレーズっていうんですか。アメリカズラストフロンティアですね。もうアラスカのことを指す言葉ですからね。これはもう大自然が残る場所ですからね。
これはアラスカジャンっていうのは何年ぐらいの？こちらは1959年に実は49番目の種になっているので、1959年ですか、に49番目の種になっているので、49って入っているものもあるんですけど、それはもう本当その当時ですよね。なので50年代中期以降ですかね、私が見たことあるのは、が60年代初頭までがそのアラスカのアラスカジャンというのは存在しますね。米軍がその要はいわゆるスーベニアジャケットがすごい流行って米兵の間で流行った時に、その要は違う地域でもそのこういったスーベニアジャケットを作れないかという相談がありまして、でその交渉にですね、米軍から依頼を受けて、でそういったその土地その土地のポストカードであったりとか、写真を見せられて、それを刺繍したって聞いてます。じゃあアラスカの米軍基地の売られてたものなんですけれども、作ってたのは日本だった交渉ですね。こういう話ですね。そういうことです、そういうことです。日本で作られて、アラスカの米軍基地内の売店で売られてたものはこれです。だから米兵はそのアラスカ土産として駐留した記念でこれを買うんですけど、製造しているのは日本なんですよね。多分アラスカジャンでスカジャンとにかけたダジャレから生まれたぐらいに思ってる人たちは結構見てる人多いんじゃないかと思うんですけど、そうですね。実はたまたまスカとスカがかぶったけれども、そういうことではないんだよと。そうですね。きちんとそういうアメリカ軍の基地の歴史に基づいてるわけですね、アラスカジャンっていうのも。そういうことです。あとしかもこれすごいおしゃれなんですよね。ネイビー×ホワイトのボディなんですけど、リブが赤なんですよ。そうですね。もうアメリカ国旗みたいな色ですね、これ。そういうことですね。これは本当そういう意味では珍しい、ただでさえ珍しいアラスカジャンの中でも珍しい和紙ですね、これ。そういうことです。すごいな。ちょっと前も見たいです。前も見たいです。前もちょっとこれが人気の白熊ですね。白熊に稲妻。もうね、なんかアラスカジャンの一番代表するモチーフって白熊のイメージが僕の中にはあったんですけど、まさにここに出てくるわけですね。そうなんです。二度美味しいですよね。いや、僕はこういうサテンのアラスカジャンっていうのも実はあんまりこう見たことなかったんで、なんか別鎮のイメージが強かったから、アラスカジャンって。ヴィンテージも両方存在します。同じぐらいの割合で出てくると思いますけどね。でもめちゃくちゃ珍しいですよ。5年に1回見るか見ないかぐらいですかね。またヴィンテージとしては。そうですね。そのぐらいレアなものなんですね。さあ、このザ・アメリカっていう感じのカラーの反対側は、じゃあいいですか、お願いします。こちらがですね、こういうことになってるんです。そういうことですか。私が今着てるものですね。本当だ、松山さん着てたのこれだったんですね。そういうことなんです。こちら背中の柄なんですけど、こちらが犬ぞりなんですよ。ですね。アラスカンハスキーがドーンってあるものもありますけども、アラスカンハスキーというソリを引っ張るのが大好きな犬ですね。見た目に実はそこまで特徴っていうのはないんですけど、とにかくもうソリを引くのが大好きな犬っていうのがアラスカンハスキーの特徴なんですよ。ドッグティームといいますかね、みんな引っ張るんですけど、あとこちらはオーロラですね。アラスカの。そうか、雲じゃなくて、だから微妙に。そうなんです。オーロラを表現する淡いピンクを使って、あとこちら山脈ですね。もうこれはロッキーですね。じゃあカナディアンロッキーがここにあるわけですね。あとこちらにもザ・ラストフロンティア、先ほどと同じですね。そうなんです。あとこちら胸なんですけども、アラスカの象徴するこちらトーテンポール、あとこの独特な家屋ですね。針葉樹があってですね。これ川ですかね。そうやって考えるとね。面白いですね。これはもうなんかアラスカのまさにさっき絵はがきが送られてきてってお話をされてたじゃないですか、昔。なんかまさにそういうモチーフを集めたザ・スーベニアっていう感じですね。しかも一番ちょっと注目していただきたいのは黒かけるこのオレンジ、この配色ですね。いい色です。でしかも
アラスカのスカジャンに見られるその特徴で、この3本ライン、ここに太いラインが1本入ってて、その両脇に細いラインが入る、これがそのアラスカのサテンのスカジャンによく見られる特徴なんですよ。そうなんですか。そうですそうです。このモチーフもやっぱり前も後ろもこうヴィンテージから習ってもちろんです作ってるものなんですね。実際あったんですね、こういうのが。もちろんありました。はあ、すごいな。でこちらはですね、黒×オレンジでもこのコントラストがもう強いので、リブの方はシンプルにブラック×ホワイト、シンプルなリブですね。すごく珍しい組み合わせですよね。黒とオレンジって。そうなんですよ。ヴィンテージを見てもなかなかないですね。なかなか見ない色ですけれども、オレンジ大好きなんでいいですね、これは。そうですね。これはもう着ると、私が今着てて見てもらうと分かると思うんですけど、すごい着るとかっこいいんですよね。着やすいというか。いやいや本当に。でちょっとね、この緑のアクセントが後ろにもありましたよね。緑がこのソリに乗ってる方が緑と黄色で、これがすごいものすごい強いアクセントになってますね。そうですね。黒の上に乗ってるので淡い色糸ですねを使って、このピンクもそうですし、すごいコントラストが効いてて美しいと思います。そうか。いや、アラスカのジャンパーはいろいろこんなに柄が多いっていうのを僕もねよく分かってなかったんです。だからアラスカっていうとこれとこれだよなって勝手なもう固定観念だったんで、逆にこういう珍しいオーロラって言われるとと思って、もう今となってはオーロラにしか見えないですもんね、これ。いやオーロラですから。そうですよね。いや最初雲かなぐらいに思ってたんですけど、オーロラなんですよ。面白いですね。深いですね、アラスカも。いや、こうやってね、秋冬新製品を紹介していただくと、なんかもうまた盛り上がってきたぞっていう感じがね、いいですね、これ。最高っす。ちょっとここからね、まだ続くでしょうから、もう次が楽しみですもん、僕ここに来るのが。楽しみにしてください。ガンガン行きますから。そうですね。本当ね、今回だってもうすごいのがポンポンと。そうなんですよ。これはもう言ってみれば虎龍王道中の王道。こっちはもう激レアなモチーフ自体がアラスカっていうこんな贅沢な組み合わせから入ってこられたんで、もう次がハードル上がりますよ。すごいの。いや全然どんとこいですよ。お楽しみにしたいです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。